こんにちは、こんばんは、おはようございます。ギコちゃんです。ザー、さあ今日の夜21時に赤ちゃんが降臨するよね。それに向けて、おかしいよね、まあ、この企画、ガチャで出た3キャラを使っていくっていう、まあ、いつものやつね。やってくださいって結構皆さん言われるんでやるんですけど、今来てるガチャ見てください。皆さん、水の遊園と太陽と神々の祝祭しかやってないんですよ。で、赤ちゃんって言ったらさ、ワープとダメージオールかついてる人いんの。これワープついてない、ダメージオールなし。ワープついてる。あー、とうとうありかじゃん。ダメージオールついてる。ダメージオールか。どっちかといえばワープを優先したいよね。あー、そういうことね。だってこの中だったら、まあ、とうとうぐらいしかいない。ね。そうですよ。じゃあ、まずは水の遊園を、で、一キャラ当てて、あ、じゃあ逆だな。下を引いて、当てて、上で当てて。で、最後の一キャラを下で決めます。で、これなんだけども、もう一回、一番最初に説明したんだけど、もう一回説明しますね。ガチャを引いて、星5が、まあ、3キャラ当たるまで引き続けるんですけど、その3キャラで、その日の夜の降臨に挑むっていうね。まあ、超絶以上、爆絶。爆絶はできるかわかんないけど、挑むっていうやつなんだけどね。まあ、爆絶もやりますか。はい。大体のはもう手持ちにいるので、出たキャラクターの進化後か神化後か重進化後を、組み込んで、やる感じですね。あらかじめご了承ください。ということで、これ、これ、これでいきます。じゃあ10連。頼む！まずトート。トートが欲しい。はい！トートちゃん出てきてくれれば、まあワープだから、動き方としては悪くない、くなる。反射しないとダメなんだよ、これ。トート来い！よっしゃー！マジか！よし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 ！はい、これはまあ進化前だけどね、さっきの神かごにできたらして、使っていきたいと思います。神かごだっけ？あれ？うん、まあいいや。よしよし、まず出たね。トートが出ました。うん、神かごだ。できるかな、俺。材料あるかな。まあいいや。いきます。じゃあ上、水の遊園。できれば、ワープついてるキャラがいいから、ランスロット。もうランスロットは最強です、正直言って。ランスロット、グネビアでもいいのか。グネビアでもいいし。うん。まあまあまあ。グネビアか、ランスロット。まあ、ワープ持ってればいいや。いきます。いいの出ますように。ストライク！ショット！もう赤ちゃん倒さないといけないんだよ、俺は。人間の記憶もまた貴重な資源。グネビアか、ランスロット。グネビアか、ランスロット。グネビア、バカ野郎。あ、行きましょう。力を貸してくれ、白浴びき。グネビアか、まあ、グネビアか、ランスロットね。お願い。頼む！来い！ガーリス！アイリスか。うわー、アンチ16倍じゃなかったっけ、これ。まあいいや、これの進化か神化を使っていきたいと思います。こっち行こう、やっぱり。やっぱりこっちに行こう。ストライクショット、グネビアかランスロット来い。とりあえずアンチワープは欲しい。トートがいるけど、グネビアかランスロット。うわー、マジかよー、マジかよ。マインスイーパーいらねー。